1月24日はマンダーズセミナーです。11時から2時頃まで、やりますので、ぜひいらしてください。で、マンダーズって何って分かってない人も全然いると思うんですけれども、このマンダーズっていうのはね、あの大谷翔平選手がドラフト1位やメジャーリーグの大活躍を、この夢を叶えた1050億円だっけ、契約金、もうありえない金額で、も想像もつかないんだけども、それを叶えたのがこのマンダーツなんですよ。このマンダーツっていうのは、この大谷選手がやっていたマンダラチャートをちょっとダーツ状に見立てたのをマンダーツと言います。で、これをね、ちょっと私の今年のマンダーツなんだけども、これをみんなで書いていきます。で、このマンダーツっていうのが本当に願いを叶える最先最短最速の方法なんですよ。で、これがね、なんでこれダーツにしてるかというと、これをダーツの的、一番真ん中の的を、本当に自分、あなたの願いが叶えたい本当のところ、ここに書くので、他はちょっとこう、それのために必要なことっていうのを書いていって、それをまたさらに細かく書いていくんだけども、これなんでダーツにしてるかというとね、ここにこの矢を放つイメージなんですよ。矢を放つ、ここに矢を放つんです。で、私は願いが叶う3ステップは、まず決めるが第一、そして定める第二ですね。この定めるっていうのは第二で、第三は放つっていうのをずっと結構昔から言ってるんですね。でも私の場合、ちゃんとこう繰り返して言ってなかったから、ちょっと広まってないかもしれないんだけど、願いが叶うこの3ステップっていうのは、決める、定める、放つ、もうこれだけなんですよ。で、これをね、ダーツの矢みたいにこう的に当てようとするじゃない、こうやってここの的に当てようとするじゃない、決めるじゃない、当てようとするじゃない、これ定める、で放つ。ダーツやったことありますか？ダーツわかるよね、大体ダーツって、あそこの真ん中の的を大体みんな狙うでしょ。その真ん中に本当の自分のドンズバの願いを書くので、放つ、矢を放つ。じゃあさ、そんなに偉いところにはいかないじゃない、大体外れてもこの一番外側とかでしょ。だからこのマンダーズに願いを書くと、全部近いところが叶っていくんです。で、叶ったところを色潰していくの。じゃあ、あなたの今年の大晦日には全部願いが叶ったあなたになってるんです。これがマンダーツのすごいとこなの。マンダラチャートを、ちょっと私はマンダラチャート分かりにくかった、大谷選手ごめんなさい、その書いてたやつがちょっと分かりにくかったので、もっと分かりやすくしたのがこのマンダーツです。これマンダーツはヨーコジェンヌオリジナルです。ヨーコジェンヌがオリジナルで作りました。なので、このセミナーに来ていただいた、このまあレッスンにね、来ていただいた方は、このマンダーツが皆さん書けるようになります。で、ちゃんと細かくね、丁寧にお伝えいたしますので、よかったらマンダーツ書きに来て、みんなでやっていこう。一人じゃできないでしょ、みんなでやったらできる、できる、できる、私はできる、あなたはできる、やってみてください。マンダーツをみんなで制作して、みんなで自分の願いをね、叶っていく、この1年にしていきましょう。買ったら1月24日11時お待ちしてます。で、申し込み方法は私に DM ください。もうそれだけ、それで詳細を送りますので。で、今日から3日間だけ9000円でさせていただきます。もうめちゃくちゃ特別特価ですよ、本当に。なので、皆さんのお越し待ってます。